新潟の攻めは高橋克実、やはりこの人が一つ起点になります。左から遠藤、中イバーヌに渡したいところが外から行きました。ハーパーに渡る、中でアバットを待ちますが、リバウンド、ここはラインの内、イバーヌの鮮やかですが、バッツが待っていた。新潟からするとちょっとこの時間シュートの精度なかなか決めきれない中、決めきった。こちらは越谷菊池です。前を向けるか、外に出してカイルハント、そこには北川がつきます。高橋、ショットクロックは5秒、フリーの位置から決めていきました。今日も得点を量産します。越谷ショットクロック10秒、フリーの位置からリバウンド、ボールがこぼれて、ここを取ったカイルハント、これは誰も止められなかった。最後はダンク、中には井上総一郎、スリーの位置からやっぱり北川来た。ここでの越谷3得点は大きい。スターキープから井上、残り3秒、北川はここは中に入れていく、そこで決め切った、ブザービーター。ここはハーパーに任せるか、ショットクロックはまだ10秒切ったところ、北川スリーだ。後半の開始も外に出して田中誠也、前を向けるか、ここもピックマン2人ついています。しかしそこの上から決め切りました、左サイドには大谷幸太郎、ここで奪ったスティール成功、鎌田です。エジェピーク、ゴール下ハーパーにつながりました。越谷第4クォーター入り、まあ、ここも相手のさ、ここはスリーを狙っていきます。新潟スリーポイントで得点です。ここは高橋克実、今日は序盤ここまでトータルで3本目のスリー、しかし越谷もすぐにお返し。さあそして二宮です。こちらから中入れてバッツ、ここは速い攻めでした。ここはディフェンス、切り込んでいくのは遠藤、遠藤ここは回りながら最後は左手1本、ここは鮮やかです。小寺です、縦のパスをここも入れる、今度は LJ ピークにつながります。さあでここは越谷ボールでの再開です。そしてハーパー、これで差が再び21点まで、45秒からの再開です。その小寺からゴール下、決めた田村、中に入ってこちら外へ出してパスをつなぐ、3の位置か、手前で取って井上、